はい、オルガンライフです。過去に未練のある私、デロリアン、順調に組み立ていってますね。順調っていうのも嘘か。まあちょっと苦労しながら前進してますね。それ今回、上がりますね。パーツ、こんなごついものが入ってます。ずっしりとしますね。こちら、これ金属製です。こんな大きい金属製、今月号、お得ですね。というか、バックトゥーザフューチャーの場合、まあ、このパーツだけ手に入れても、他に流用効かないから、その号によって値段が上がったり下がったりないですね。まあ、他の一般的に使えそうなものを使ってるもの、例えばロボットとか、あれはあるみたいですけどね、マイコンボードの号とかは高いですよ。まあ確かに、マイコンボードの号ばっか買われて、他に流用されたらたまったもんじゃないですからね。それ今回29号。また車映画特集ですね。フェラーリ250カリフォルニア。フェリスはある朝突然に。知らないな、この映画。なんか話は、なんか親のフェラーリを勝手に乗り回して冒険するみたいな。そんな話。なんかそそられますね。で、バックトゥーザフューチャー関連。夏のヒット作。ロバート・ゼメキスは、封切り後の映画が最初の週末で好成績を収めても、まあ、あることになることだとは思ってないみたいな。それで、あるビッグな人からファンレターが届いた。嬉しい人から届いたみたいですね。テレビのマーケティング。まあ、SF 映画というより、恋愛映画。まあ、そっちの方を強くプッシュされたみたいですね。やっぱそういうもんか。確かに、多いですよね。SF より恋愛。まあ、どっちの要素も入ってますからね。あ、トーマス F. ウィルソンが出てますよ。トーマス F. ウィルソンって誰って。あの人ですよ。ということで、組み立てていきましょう。アンダープレートですね。これ、ここ。こう向きでいいのかな。ここにこう入るんですよ。アンダープレート。嬉しいな。その前に、アンダープレートに、今回も金属パーツだからタップを立てないと。2.0。それと 2.3。タップ、絶対買ってください。組み立てようとしてる人。ないとネジが折れたりします。タップ立てるときも慎重に立ててください。回しすぎると、タップ自身で、ネジを痛めちゃいます。あとタップオイル絶対使ってください。タップ回すときずっとぐるぐる回すより途中で戻した方がいいですね。ちょっと気持ち悪いけど釣った状態にしてきます。やっぱタップ足してると楽だ。力入れなくていいですからね。やっぱタップ足してるといいわ。簡単だ。押さえつけなくて普通に締めていくだけでいいですからね。フレームを折り返せって書いてあるけど、これ指示通り折り返すとエンジンに負担かかります。だから私は強くお勧めしないですね。これをこうトンネルの部分に入れる。こうか。そしてエンジン側だけ締めるか。BM、ここもタップですね。ここですね。これでこのカバーを取り付ける。そしてリア、エンジン側だけを締めます。反対の方は後で締めるという。なんだ、もしかしたらこれ取り外せ指示があるかもしれないですね。ということで後ろ良くなりましたね。かっこよくなりましたね。さらにこのフレームが重たくなりました。裏返せという指示がある時があるんだけど、これ裏返すとこのエンジンの部分、エンジンのパーツとか行きます。だから裏返す気をつけてください。指示に正直に従うと罠がある。そういうところがあります。ということでバイバイ。